こんにちは。午後のひとときいかがお過ごしですか？ちょっとお仕事の手を休めて県民地域体操で一緒に体を動かしましょう。よく体操を始めましょう。はじめに背伸びの運動です。大きく青空を仰ぐようにして水車のように肩回し、島巡りをするように首を回します。そよ風のように体の横曲げ、椅子取りが羽ばたくように前曲げです。後ろに大きく反らせて、大波小波のように腕を振って大きく体を回します。力強く手こぎ運動。さあ楽しく自由にフリージョギングです。力を抜いて背伸びの運動。呼吸運動です。県民地域体操いかがでしたか？体も気分もすっきりされましたか？ではこの後もお元気にお過ごしください。